そういえばさ、なんだっけな、前ラミーに会った時だったっけな。なんかネネがくしゃみしたの。ネネがくしゃみしたらさ、くしゃみ助かるって言うから、鼻かんでさ、鼻かんだティッシュさ、あげてさ、2900円からって言ったら、バカーって言われた。だって、欲しいかな、助かるって言うから欲しいかなと思って。ねえ、みんなだったらさ、買いますって言ってくれるのにさ、言ってくれなかったんだよな、ラミー。